明日の仕事のために今お茶を作っております。いやー、外の雨の音に今光った。もううるさいんすよ、すごく。木曜日まで雨。うるさい。ほらほら、わかる？今雷の音になった。うるさいし、これ多分夜中も雷になるんじゃないかなと。勘弁してほしいな、ほんと。木曜日までずっと雨。愛媛県もこれも大変ですね。見てる人、うがい、手洗い、そして風邪をひかないように注意してください。